ハローエブワン、胸父ちゃんです。本日の動画はキャンプ用のナタをカスタムする後編、行ってみよう。今日は前編動画からの続きで、キャンプ用のナタをメンテナンス兼ねてカスタムアップしていきます。前編の視聴がまだの方はそちらの方から見ていただくと流れがわかるので良いと思います。今右上に出ているリンクから行けますので、ぜひどうぞ。質問等あればコメントくださればお答えしますのでよろしくお願いします。それといいねボタン、チャンネル登録、通知オンしてもらえるとこれからの励みになります。よろしくお願いします。前編からの続き、アッセンブリです。ハンドルに口金をつけ、刃を差し込んでいきます。刃をしっかりと奥まで入れて、目釘を打てば良いわけですが、なんせバラす時にはスポスポだったわけですから、ハンドルの割れをボンドで直しただけで釘がしっかりと止まるかどうかは入れてみないことにはわからないんです。案の定、1つ目の釘はかなりしっかりと止まりましたが、2つ目はスポスポ。胸父ちゃん流の対処法は、穴に入れるにちょうどいいサイズの木の破片を板状に削いで穴に入れてから目釘を打ち込みます。要するに穴が大きくなりすぎているわけなので、スペースを少し小さくしてやればきつくなって止まるわけです。これでアッセンブリは終了。革細工に行きましょう。まずは型紙を作ります。型紙だけはきっちりと測って作った方が結果は良くなります。革は少々伸びや縮みはするものなので、少しはごまかしが効くものなんですが、それでもここをちゃんとやらなければとんでもないところに着地してしまったりしますから。先に言い訳させてもらいますが、革細工をやっていたのは日本を離れる前なので25年以上ぶり。その上自己流も自己流、それこそ胸父ちゃん流なので、人に偉そうに教えるものでは正直ないんです。なので最低限の道具でも意外と革細工ってできるんだなっていうのを分かってもらえたらいいなと思う次第です。使った道具はこんな感じ。詳しくは概要欄の方にリストを載せておきます。型紙通りに線を引き、切る前にもう一度型紙を直接当てて確認してから切りましょう。実は僕これをしなかったために失敗して小さく切ってしまい無駄にしました。本体を切り出したらスキバーを使い、上の部分以外の端を削いで薄くします。ベルト通し用のパーツとナタを留めるためのパーツも切り出します。切り出したパーツを好みの色に染めます。ここでも失敗。染める前に皮の表面をきれいな水で軽く濡らすことでムラになるのを抑えることができることをすっかり忘れて直接染め始めてしまいました。もともと 3,4 回は重ねて塗るものなので最後には少しマシになりましたが、ここは注意点ですね。ナタを留めるパーツの片方の端を丸く切り直し、コバをマーカーを使って色付けします。コバとは皮を切った断面のこと。ベルト通しの方も同様に処理します。色がついたら仕上げ剤トコノールを塗ります。半乾きの状態でこすって仕上げます。滑らかな表面のものであれば何でも使えるのではと思います。ガラス棒がいいみたいです。僕はそこらにあった失敗作の木のスプーンの柄でこすっています。こんな感じに仕上がりました。鞘の底の穴を開けておきます。ベルト通しの位置を決めてマーキングをします。接着剤を塗るところはサンドペーパーでこすり、表面をザラザラにしておき、
接着がしっかりできるようにしておきます。マーキングをしたところからはみ出さないように革用の接着剤を塗ります。このバージのようなゴム系接着剤は塗ってからしっかりと乾かして手につかなくなったのを確認してから圧着します。接着ができたら縫っていきます。布とは違い、厚い革を縫うときはひしめ打ちを使い、穴を開けてから縫います。こんな感じに穴が開きます。革専用のワックスのついた糸に針を2本両端につけて使います。まず初めの穴に片方の針を差し込んで、穴のところに糸の真ん中が来るようにします。表になる面を自分に向けて裏から2つ目の穴に針を通します。針を抜き切ったら糸を左側に振っておきます。そして反対側の針を同じ穴から表に通します。抜き切ったら両方の糸を引っ張りしっかりと締めます。この手順を繰り返すことで縫っていきます。最後は初めの穴から2つ目のところまで縫い進めて裏側で切ってフィニッシュ。次に本体を筒状にしていきます。接着剤を塗って乾かしたら、まず端を揃えてくっつけます。合わせるときに慎重に揃えてから押さえてくっつけます。この接着剤は一度くっつくと剥がすのが非常に難しいんです。端がうまくつけられたら残りを順にくっつけていきます。端まで来たらしっかりと圧着しておきます。縫っていきます。さっきは動画を撮り忘れていましたが、縫いたいところに線を引いて、それに合わせて穴を開けていきます。縫い始めを2回輪っか状にして強度を上げます。あれ、この縁のコバの処理を先に終わらせておかなければいけなかった。輪っかを緩めて避けてコバの処理をします。改めて二重の輪っかを元に戻して締めます。縫っていきます。次に下の面の処理に行くのですが、そこの面に合わせて筒の下側を外に向くように曲げる必要があるので、水で湿らして形を矯正します。皮が乾いてから接着します。角のマーキングなどを確認しながら貼り合わせていきます。
この角の部分が一番無理に皮を伸ばしている部分なので難しかったです。でも思ったよりはうまくいったかな。穴を開けて縫っていきます。実は穴を開けるための締め打ちをこの4本刃1本しか持っていないので、この3つの端が合わさっているこの部分はきれいに穴を開けることができませんでした。本来締め打ちは斜めに切ったような穴を開けます。同じ角度の穴が等間隔に並んでいることで縫い目がきれいに揃うんです。でも1本刃の締め打ちがないので諦めてこんなやり方をしています。道具を限定してしまうとどうしてもこういう場面が出てきますね。でもこれもこれで個性が出ていいんだって自分に言い聞かせてます。どうせ自分で使う道具ですからね。では縫っていきます。最後は穴2つ戻って縫い目が二重になるようにしてフィニッシュ。これで袋状になっているので鞘を袋の中に収めればいいわけですが、あまりに入っていかない。鞘の木の表面がザラザラだからではと思い、ローをこすりつけて滑りを良くしてみています。いい感じに入り始めました。しかし旗と何かがおかしいことに気づきました。ナタを押さえるもう一つのパーツをつけておくのを忘れていました。本来なら筒にする前に縫っておくべきものです。ここまで来て後戻りができるわけではないので、この状態で縫うしかない。位置を決めて穴を開けます。厚みがありすぎて締め打ちが貫通しそうにないので、パーツ接着前に穴を開けました。接着するときにずれたら針が通らないので、改めて締め打ちを穴に刺してガイドとして使いました。縫っていくんですが、針の短いのがあれば比較的楽にできたのですが、残念ながらこの2本の針しかないので、なんとかペンチなども使い、なんとかクリアしました。また鞘を中に押し込む作業に戻ります。力ずくでなんとかここまで来た。あれ？しまった。留め具の受けをつけておくのを忘れていることに気づきました。鞘を抜くのにも四苦八苦しましたが、なんとか留め金をつけて、今度こそ2度目に入れるときは楽に入っていくのですが、最後の部分はかなり苦戦。後で思ったんですが、皮を湿らせて入れたらよかったのかも。ともかくサイズはぴったり。よかった。あまりにタイトなのでちょっと短いのではとドキドキしていました。コバを切り直して処理します。実はこの縫い代は普通こんなに短くしないんです。でないとこんな感じに波打ったりちぎれたりすることがあるので、僕はこの縫い代がでかいのがあんまり好きではないので短くしていますが、いろいろと問題があるのでおすすめしません。
最後は長さを確認して、留め金用の穴を開け、それに合わせて端を切ってコバを処理して、留め金をつけたら完成です。こんな感じに仕上がりました。シンプルにいい感じにできたと思います。最後までお付き合いいただきありがとうございました。この動画いいねと思ったらいいねボタン、チャンネル登録、通知オンよろしくお願いします。それではまた。See you next time. Bye.